はい、皆さんおはようございます。24時間中 14.4 分、素敵な 1% を共有しよう。新たな気づき発見、そしてチャレンジの場にしていこうというですね、このアイアカフェ朝活は本日も始めさせていただきます。お話はですね、伊藤誠でございます。どうぞ今日もよろしくお願いいたします。情熱迷子になっていないかというですね、情熱についてのお話をしようかなということでですね、まとめていたんですけど、なんというかですね、ちょっと冒頭にも、冒頭にというかコメントにもね、書かせていただきましたけど、とあるきっかけで先日から、枕の草子を読み始めたんですね。これも物語研究のね、一環でってところはあるんですけど、読んでいる途中でございます。そんな中でですね、そのくらいにですね、当時の2人、ちょっと時代はね、ずれてますし、直接の面識がないそうなんですよね、あの2人っていうのはね。それでもですね、その書き残した文章、そういったものからですね、お互いに対してのこうね、お互いにというか、紫式部が清少納言に対してのですね、こう批判的な文章、その内容にもね、いろいろ解釈はあるんでしょうけど、そういうのを書くっていうくらいにですね、情熱があったというかですね、そして清少納言の方もですね、非常にこう、ね、いろいろな思いがあってですね、枕草子を書いてるっていうところからもですね、そこにね、ものすごい情熱を感じたんですね。で、その情熱っていうのはですね、今、現代の僕たちってどのくらい持ってるんだろうかなっていうふうにですね、少し考えちゃったんですね。そんなところから、今日はですね、情熱迷子になってるよなっていうようなですね、そんなところからお話をですね、紐解いていきたいなと思った次第でございます。今の状況っていうところでですね、なんとなくこう仕事が面白くないとか、ね、いまいちやる気が出ないとか、すぐやれば終わるのに後回しにしちゃったりとか、ね、気持ちばかり焦って手につかないことがあるとかですね、いろんなこう悩みを持ってらっしゃると思うんですね。ただね、それどうしてもこうね、ネガティブに感じちゃうところはあると思うんですけど、でもそれって本当に問題っていうふうに言っちゃうから問題なんじゃないかなって思ったこともあるんですね。やっぱりこうね、それぞれの言い分というところではですね、任されたことへの責任感が非常に強い人かもしれないですし、気分で仕事がしたくない人かもしれないですよね。で、優先順位が曖昧になって いるっていうことにね、気がつくことができた人かもしれませんし、単純にね、こう、漠然とした不安感っていうものの対処がね、うまくできずにいるっていうだけなのかもしれないですよね。そういったところからも、こうね、必ずしもそれって問題があって悪いことなのかなっていうふうにも思ったんですね。で、実際ね、原因ってどの辺に、あるのかなっていうところでいくと、やっぱりこう、ね、ネガティブな感情っていうところに皆さんね、捉えがちだとは思うんですよ。で、ネガティブな感情でさらにね、それぞれのところで見ていってみたら、大概が効いちゃうからもう、ね、別に自分じゃなくてもいいんじゃないとかね。そうなってくると自分がいなくても世の中は回り続けていくし、ね、もう本当に自分の存在意義って何なんだろうっていうふうに感じちゃうことだってあると思うんですね。で、もう本当ならもっとやりたいことがあるんだけど、今すぐ手をつけられないっていうふうにですね、環境が許さないであるとかですね。いろいろ言い方はありますけどね。ね、それに対してね、とある人は、それは言い訳だよっていうこともあればですね、その環境が解決したら、じゃあ、やれそうかなっていうようなね、課題達成、ね、課題として見る人もいるわけですからね。はたまた、逆にですね、何もしたいことがなくて、全然こうね、今、自分自身に情熱なんて言われると逆に逃げたくなっちゃうみたいにね、思ってしまうこともあるんじゃないのかなというふうにでも思ったわけですね。でもこれってね、非常にね、こう、いいポイントばっかりだと思うんですよ、僕は。ね、代替が効く仕事っていうことは、ね、
逆にこう、ね、ここの自分がいなくなっても世の中は動き続けるっていうのは、まあ、ね、哲学であり真理ですけど、この代替が効くことをやっていても、まあ、もしかしたら仕方ないっていうのはですね、そういうところに気づいているっていうのはね、まあ、一つこう、情熱につながるきっかけがあるかもしれませんしね。まあ、実際、こうね、ビジネスとかっていう形であるとか、なんでしょうね。こう、いわゆる今、有名人になっている人たちっていうのは、代替の効かないことを、まあ、やっているからこそ、その立ち位置にいるわけなんですよね。ね、まあ、もしかしたらですけど、代替が効くって、ね、自分自身で思い込んでるだけで、実は代替の効かないことをね、皆さんやってる場合だってあるわけですから、でそういったことでもですね、この代替が効くんじゃないかって疑問に思うっていうことはね、非常に大切なことだと思うんですね。でやりたいことがあるっていうのは、まあ、さっきさらっと言っちゃったからよしとして、やりたいことがないっていうのはですね、逆にこう言えば、ね、ね、器の中が空っぽってことですから、ね、何でも詰め直すことができるっていうふうにですね、まあ、考え直すこともできるわけですよね。で、まだ発見できてないだけで、でこれからこう自分がやりたいことっていうものを見つけていくことができるんだったら、それを詰め込んでいけばいいと思うんですよね。であればね、無理に今、ね、やりたいことを見つけようとしなくてもいいんじゃないのかなっていうふうにね、思ってしまうところがあるわけですね。まあ、とは言ってもですね、まあ、どうにかこう、まあ、解決策というかですね、まあ、対策のようなことは見つけたいだろうなというところもありますので、まあ、もう少しですね、まあ、紐解きつつ、まあ、考えをね、整理していこうかなと思いました。まあ、よくね、ネガとポジという意味で、ネガティブ、あるいはポジティブというね、言い方をしますよね。まあ、ネガティブ、ね、これをまあ調べていけばですよ、ね、プラスかマイナスの話で、ただのマイナスの話なんですよね。で、まあ、東洋思想の話でいけば、陰と陽で言えば、陰の部分ですよね。で、まあ、ポジティブ。ね、これも、プラスマイナスで言うところのプラス。ね、政府の政。で、陰陽の陽と。で、これは、ただそういうものであって、ね、ネガティブ思考っていうふうにね、その後に言葉がつながるから、あそこに変な意味がね、おひれがついてつながってくるだけなんじゃないのかなとも思うんですね。何よりですね、このポジティブ、ネガティブっていうのは、ね、ネガとポジというふうにですね、セットで言われるようなところからも、反転する可能性を持ってると思うんですね。これはもう NLP とかでも言うね、まあ、チェンジとかね、言い方ありますよね。まあ、認識を変えていく、ね、ものの見方を変えていくことで、変わってくるものがあるよねっていうところからも、表裏一体の部分であって、どちらであってもいいと思うし、どっちかを取らなきゃいけないっていうふうに思い込んでいるんだったら、どっちも取るっていうね、そういう考えを見つけるきっかけになるものなんじゃないのかなとも思うんですね。まあ、なのでね、まあ、何もこうね、まあ、ネガティブであるとか、ポジティブであるとかっていうところにとらわれる必要は、まずはないんじゃないのかなっていう前提を持ちつつですね、じゃあ改めて、で僕たちって一体何に情熱を傾けて生きてるのかなっていうことなんですよね。多分ね、その情熱っていうところでいくと、まあ、ね、言葉をつなげてみようと思ったんですね。まあ、かつての情熱、今の情熱、未来に向けての情熱、ね、いろんな形の情熱があると思うんですね。で、まあ、なんか昔の方がすごくこう、燃え上がってたところがあったよね、であるとかですね。もうあの昔より今の方がね、大事で、もう今とにかくね、もう楽しくてしょうがないんだって言ってる人もいればですね、もう未来にこうあってほしいっていう思いが強くてですね、まあ、そこに向かっていく、ね、全部そこに結実していくんだというですね、思いの中で、まあ、情熱を持ってね、行動されてる人たちもいると思うんですね。まあね、そうやって見ていくと、ね、皆さんもね、全くこう情熱がなかったわけではないと思うんですよね。まあ、療法士の皆さんがね、今見てらっしゃると思うんですけど、ね、いろんなこと言う人たちいますけど、ね、まあ、実習大変だったじゃないですか。ね、国家試験通るのも大変だったと思うんですよ。ね、まあ、少なからずそこでね、努力はされてきてると思いますし、ね、そこを乗り越えるにあたって、
何らかの思いっていうものがなければやりきれてないと思うんですよね。そういったところからも、ね、まあ、過去、現在、あるいは未来、ね、どこかにですね、皆さんの持っている情熱っていうものはね、どこかにあると思うんですね。まあ、なので、それをですね、発見できる、まあ、ワークというかですね、そういったものをね、まあ、やってみることができたらいいかなと思って準備してきました。これは、まあ、まあ、僕が大好きなというかですね、僕自身が、やっぱりね、一番こう辛い時にですね、やってみてよかったワークです。これはね、非常におすすめです。自分自身がね、こう、まあ、筆記開示っていうね、方法の、まあ、偏方ではあるんですけど、ネガティブな気分であるとかですね、うちにこもっている感情とかっていうのは全部ね、書き出してしまった方が、解消されます。まあ、その方法の、まあ、まあ、やり方をですね、今回この情熱っていうところに置き換えてやってみようと思います。まあ、書き出して顕在化するワークなんですね。で、まあ、準備するものはそんな大層なもんじゃないです。もう雑紙とかでいいです。雑紙。ね。はい。で、あとは書き慣れたペン。ね、書き慣れたペンでいいです。これはApple Pencilなんで紙には書けないですけどね。さあ、そしてあとはタイマーですね。まあ、いろんなタイマーありますよね。僕は、このタニタのタイマーが大好きなんですけどね。まあ、ボタンを押すときにピッピピッピ音がしないっていうのがね、まあ、非常に良くて、まあ、使ってたりしますが、まあ、この3つです。で、まあ、やることっていうのはそんなに、これもね、そんなに難しくなくて、まずね、まあ、紙。これはね、四つ折りしちゃうんですね。まあ、四つ折りすれば、ね、後で開いたときに、まあ、領域ができますよね。4分割されます。で、各マスの左上。ね。まあ、ここの3つのところに、あることを書いてもらいます。それはですね、過去の情熱、現在の情熱、未来の情熱。という形でですね、まず一言ずつ書いてもらいます。さあ、そこまでできたら、5分のタイマーセットしてください。そして、用意スタートです。過去、現在、未来。もう一言でもいいです。文章でも単語でもいいです。ね。埋めてください。で、5分間はもうそこにだけ集中してください。ね、過去あった情熱って一体何だったかな？ね、現在あった情熱って何だったかな？ね、未来に向けての情熱って何だったかな？ね、過去のことの方がね、まあ多いかもしれませんね。まあ過去あった出来事とかですね、まあそういったことでもいいと思いますので、まあどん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 ね、思い出す限りね、書いてみてください。まあ、今回はね、情熱っていう制限をつけちゃったんで、少しね、こう悩んでしまうかもしれないんですけど、その悩んでること自体もね、書いてみるといいかもしれません。ね、一言でもいいです。ね、文章でも単語でも構いません。ね、この時間だけは、そこに集中してですね、過去、現在、未来、ね、そこにあった情熱って一体何だったのかなということで書き出してみてください。さあ、そして5分後ですね、まあ、3つ、三つを見てですね。まあ、感じたことを四マス目に書き入れるということをやっていきます。で、この時にね、先ほども言ったように、ネガティブにもポジティブにも、まあ、なっていきましょう。ね。まあ、ネガティブな視点。ね。まあ、いわゆる負のイメージ。ね。マイナスなイメージ。ね。まあ、陰のイメージ。ね。まあ、陰陽論をちゃんと勉強してたらね、まあ、陰っていうのが、まあ、物柔らかさだとか、まあ、受け身であるとかですね。まあ、そういった意味合いにもなってきますんでね。必ずしも悪い意味じゃないっていうのはわかると思います。そして次に、まあ、今度はポジティブ。ね。プラスで見ていったらどうだろう。ね。まあ、正の方向で見ていったらどうだろう。ね。そして、陰陽でいう陽の方向で見ていったらどうだろうとですね。ネガティブ、そしてポジティブでそれぞれ見ていってみましょう。そして、感じたこと、思ったこと、ね、それをまた書き出していってみましょう。ということをですね、まあ、なんかね、まあ、今回は情熱っていうところで、テーマにしましたが、この迷ったら何回でもいつでも書き出していいワークです。ね、5分だけあれば、5分、まあ、10分かな。10分くらいあればできるワークですので、まあ、ちょっとした時間でできますし、そうですね、まあ、スマホとかを使ってもまあいいですけど、まあ、スマホのメモ帳とかですね。まあ、そういったものでも全然構わないので、どんどんこう書き出すということをね、してみるといいと思います。まあ、そうすることでですね、その時、
その瞬間に自分自身が何を、過去に対して解釈して感じていたのか、ね、現在をどのように解釈しているのか、未来に対してどのように解釈しているのかというですね、まあ、そういったことが見えてきます。今回は情熱というテーマで書いていますので、情熱っていうことに対して過去、現在、未来でどういうことをね、解釈し感じているのかっていうのが見えてくると思います。で、これ一回で終わらせちゃう方多いんですけど、繰り返し繰り返しね、同じテーマで書いてみるといいと思いますし、テーマを変えてみることでですね、皆さんが何かこう迷子になってるなと感じていることをですね、改善していくきっかけになると思います。ぜひですね、まあ、こういった書き出してみる、ね、書き出して顕在化するワークっていうのをですね、やってみたらいかがでしょうか。ということでですね、まあ、ね、清少納言と紫式部の話からですね、情熱迷子になってないかっていうお話をですね、ずっとさせていただきました。まあ、このようにですね、人の人生にはですね、様々な物語があります。で、物語は人生を導くガイドだと僕は信じています。で、誰もが人生の主人公です。そのサポートをしていくために、ストーリーとナラティブというものがありますので、まあ、それらをですね、皆さんと一緒に学んでいく機会をどんどん作っていきたいと思いますので、ぜひ皆さんのね、物語も聞かせていただきたいですし、いろいろなね、思いをですね、僕に教えていただけたら嬉しく思います。これからですね、皆さんのリハビリ人生、リハビリ人生、療法士人生ですかね。それらがですね、より良くなっていく、ね、お手伝いができたら僕自身も嬉しく思います。ということで、本日はこのくらいにしていきましょうかね。ということで、皆さん今日も暑くなるかな。ね、本当にね、熱中症きつかったですんで、皆さんもね、体調に気をつけつつ頑張っていただければと思います。ということで、皆さん今日も元気にいってらっしゃい。